30秒で猫背を改善するストレッチ。肩こり、首こり、頭痛。猫背になることで体には悪いことがたくさん起こります。猫背は背中が丸くなっている姿勢なので、まずはその姿勢を矯正するためのストレッチをして改善させていきましょう。ストレッチポールか丸めたタオルを用意します。その上に肩甲骨あたりが当たるように仰向けに寝ます。やり方は超シンプルで、お尻を持ち上げてゆっくりと下ろす動作を繰り返していきます。10回を目安にやってみてください。まずは2週間続けることがおすすめです。猫背に戻らないように予防のためのトレーニングも忘れずに、猫背の状態をチェックして変化を感じてみてください。